皆さんおはようございます。はい、本日もやります、スピークジム話し塾太田昇る、3分路上でスピーチでございます。本日はですね、あんまり人がいない場所なんですけど、これでもあの駅前なんですよ。あの横浜線の成瀬駅という駅前で話をします。また3分ですね。はい、用意いたしますね。すいません。はい、ストップウォッチ用意いたしました。はい、また本はですね、この本なんですが、パラパラパラとめくって一番最初の文字で話をいたします。いきますね。パラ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 。はいはい。知らないわという言葉、ここにありますね。はい、知らないわという言葉でお話をいたします。はい、スタートします。2分でいきます。はい、知らないわというテーマです。世の中にはですね、知らないことばっかりですよね。あの、私は図書館とか行きますと、もう愕然としますよ。なんか、50年以上生きてきまして、もういろんなことを経験した、外国にも住んだ、いろんなところにも行った、いろんな人と触れ合って、いろんな人の話を聞いた、なんか知ってることいっぱいあるなーって思うんですけども、教科書に、載っていること、載っていないこと、別にしまして、図書館に行きますとね、ものすごい数の図書が、本が当然のことあるじゃないですか。で、その中で皆さんも経験あると思うんですけど、何万冊もある本の中で、ああこれ読んだことがあるっていう本があると嬉しいじゃないですか。ということは、何万冊、何十万冊、何百万冊もあるその本の世界で、自分が読んだことがある本なんて、もうめちゃくちゃもうミラクルな可能性なわけですよね。だから、うわこれ読んだことあるこの本ってなるわけですよ。ということは、知らない本の方が何百万倍もあるっていうことですよ。僕たちの、私たちの知らないことで溢れてるのがこの世界なんですよね。だからこそ、なんだ知らないことばっかじゃないかと思うのではなくて、こんなに知らないことがいっぱいあるんだ、今日だってこの後いろんな知らないことと巡り合っていく、この好奇心ワクワク、知らないことがたくさんあるっていうのは、いっぱいいっぱいいろんなことを知っていかれる、何歳になったって知らないことをたくさんたくさん勉強ができるという、そのチャンス、ポッシビリティ、可能性に満ち満ちているこの世界で生きていること、これこそが歓喜じゃないですか。はい、2分になりました。この歓喜、知らないことをどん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 知っていく、新しいことに挑戦していく、そんな未来を共に生きていきましょう。その共に生きていく第1日目が今日です。はい、ありがとうございました。良い1日をどうぞ。